ふるさとは今も変わらず、これを歌ってきました。これはですね、新沼謙治さんが東日本大震災の後に作られた、作詞作曲された比較的新しい楽曲なんですけれども、僕はですね、同級生に、岩手出身の歌い手がおりまして、その、彼が歌ってるのを聞いてこの曲を知って、で、それから新沼謙治さんのことも調べたりしてですね、いろいろとこの曲のことを深く知っていくにつれて、どんどんと、いい曲だなっていうふうに感じるようになって、今回もぜひ歌いたいということで、リクエストさせていただきました。ご本人が歌われているところに合唱が入ってくるというのも本家の演奏になっているんですけれども、我々もですね、壮大なそのふるさとを思い浮かべられるような力強い合唱ができていたらいいなというふうに思って、今日は演奏させていただきました。ぜひそのあたりも聞いていただければ嬉しく思います。